というわけでミッションだよお兄ちゃん。出張から帰ってきて早々に何なんだ。ねえおまるちゃん、やっぱり恥ずかしいよ。ダメだよ、こういうことははっきりさせなきゃ。とりあえず説明してくれ。お兄ちゃんが向こうに行った後、エビナちゃんからいろいろ聞いたんだよ。結局エビナちゃんの気持ちははっきりしないままなんだよね。だからそれは急ぐ必要ないかなって思って。そうだぞ、マル。急いで結論を出しても痛い目を見るだけだ。でも私は思うんだよ、気持ちにも水をあげ続けなきゃ枯れちゃうって。だからミッションなんだよお兄ちゃん。分かった分かった、でもまず飯を食わせてね。それは都合がいいかもね、エビナちゃん。ちゃんの気持ちがどんな形のものなのか、やっぱりはっきりさせるべきだと思うんだよね。そのためにエビナちゃんといろいろ考えてみたの。はあ、まずは膝枕をしての耳かき。好きな人にだったら平気でできるでしょ。もちろんお兄ちゃんもするんだからね。え、そうなの。次はお兄ちゃんの着替えを手伝う。好きだったら恥ずかしい気持ちに勝てるはずだもんね。それは気持ちは関係ないと思う。そして最後は、はいどうぞ、あーんとご飯を食べさせる。今日中にこの3つのミッションをやってもらうからね、お兄ちゃん。エビナちゃんも分かった？頑張る。どれから食べますか？え？ああ、じゃあその卵焼きから。なんで見てるんだよ。私のことは気にしなくてもいいから。あの、お兄さん、卵焼き。あ、うん、あー、はい、どうぞ。美味しいね。味付けもちょうどいいし。ありがとうございます。これお母さんに教えてもらったんです。へえ、エビナちゃんの実家の味なんだね。はい、気に入っていただけたみたいで嬉しいです。和食は好きだし、これはご飯が進むね。はい、実家から送ってもらったんです。エビナちゃん、チャンスタイムだよ。お兄ちゃんのほっぺたにご飯粒がついてる。エビナちゃんが取ってあげて。私が。そしてパクッと食べるんだよ。失礼します。
水加減とか教えて。はい、喜んで。どうしてそういう話になるのかな。それはしょうがないだろ。これが俺とエビナちゃんなんだから。食つながりってこと？それってなんだか寂しくない？食欲は人間の三大欲求の一つなんだからな。つまり腹が減り続ける限り俺とエビナちゃんの関係は切れないということだ。